くして作った。ある程度ね、これではいける。ある程度いける。あ、OK。じゃあ、それでもらいますね。じゃあ、回していきます。はい、はい、回りました。はい。今回のテーマは何でしょうか。ね、花にはね、なぜ八重咲きの花があるかということですね。それはね、自然の不思議。それと同時に人間が花に対して花の美しさをね、ある程度こう愛してたということの、そういう歴史があるんですけど、まあ、その謎を紹介します。小池さん、なんで自然が好きになったんですか。小さい頃から虫とか花の方がね、人間よりもあの友達付き合いがしやがっさくしやすかったので、そういうことで未だに大人になってます。まあ、僕の一つのあのポリシーみたいなもんなんですけれども、単なる自然の紹介じゃなくて、その動物なり植物なり花なりが人間の暮らしとどう関わってきたかと、そういう話をね、ぜひしたいので、本音を言うとね、あのロケの仕事にしないで自然とね、一日ぼーっとしてたいんですけども。どうですか、楽しい。そうですね、僕が疑問に持ったことも答えてくれるし、その疑問を持ったことが、まあ、見てる人もあの聞きたいことだと思うんで、カメラマンとしては逆に撮りやすかったり面白かったりする要素が多いですかね、小池さんのロケは。実際今日の花のやつも花見て、わーってなるほどって撮りながら思いますもんね。珍しい八重咲きの花に注目した人間が自力では耐えてしまう、その花を守ってきた。はいはい、こんな感じ。はい、バッチリ。ちょっと嘘言ったかもしれないぞ。嘘はダメです。虫を捕まえるための袋とかいっぱい持ってる。プリセット何するんですか。いや、もうこれはもうこう虫をこう観察したり、こういうみたいな。なるほど。何がね、まあ、虫やらトゲやら救急箱ですね。要は救急箱ですね。救急箱と、自然観察セットですね。なるほど、はい。常に持ってます。仕事の時もいつもこのカバンに入れて持ってます。もうパソコンの中は種類別、あの資材値別とかなんとかいうの全部入ってる。数わからないですよね、多分。数わかんないですね。もう何万点でしょうね。いつ何をどんな風に見たかというのが全部書いてる。素材ですよ。いいです。それが進んでないです。これがこれだったらプロさんで喋るか。あ、これはムスカリなので、これは使わないよ。こうなんか。これがソメイヨシ。見てください、この花の姿。花の形やデザインは実に様々ですね。戦国時代に活躍した太田道灌の物語。八重の山吹の花を差し出すばかり。ナレーションの経験というか勉強の経験とかな。いや、全くないです。
もうあのもう記者で書く方ばっかりやってましたので。ただね、あの学生時代にあの子供たちにあの自然の絵本とかを読み聞かせるというか、そういうのをやってたんで、カメラの前でカメラが向こうにあって喋るのは未だに本当は苦手です。あのやることができます。それには実は豪華なんですけど謎があるんですということで VTR に振っていきます、昔の伝説がある。小池さんは自然にすごく詳しくって、視聴者の方からお写真とか自然のお写真とかもいただくことがあるんですけど、なんかちょっとわからないって言われたことが記憶にないくらい、うん、全部本当に何でも知ってる。今私の中では小池さんのことをこっそりジーヤって呼んでいます。で、何か迷ったらジーヤに振っておけば言う時きっと大丈夫っていう、私の心の安定剤にもなってくれているような本当に貴重な大事な存在です。はい、ではあのここからはね、私がね、注目するニュースや話題を紹介する小池なニュースのコーナーです。今日のテーマはこれです。八重咲きの謎謎というか秘密があるんです。それをね、VTR でまずご覧ください。一面の花々、見事ですね。花の美しさはね、その色彩が最大の魅力です。その姿もね、また注目なんですよ。さまざまな形やデザインが花の美しさを引き立てています。花には大きく分けて、花びらが重ならず一重に咲く一重咲きと、花びらがたくさん重なっている八重咲きがあることが分かります。さらに注目は、同じ種類の花にも一重と八重の品種があること。ほら、桜にもあれば椿にもあります。ちょっと不思議ですよね。一体なぜなんでしょう。謎を解くヒントは、ある花にまつわる伝説にあります。今この寺で見頃の花ですよ。その伝説とは、戦国時代に活躍した太田道灌の物語。太田道灌の物語にも興味深いんですが、ここで注目するのは、娘が花に託して伝えようとしたこちらの歌の方なんですね。実の一つだになきぞ悲しき、つまり八重山吹の花には実が一つも実らないということを歌った歌なんです。実はここに八重咲きの謎を解くヒントがあります。なぜ八重の山吹には実がないのか。キーワードは突然変異。実は八重山吹の花にあるたくさんの花びらは、おしべやめしべが突然変異で花びらに変化したものなんですね。でも考えてください。この突然変異は植物にとって大切な繁殖期間が花びらに変わってしまい、子孫を残す能力が失われることを意味します。ではね、八重咲きの花がね、今もなぜ残ってるんでしょうか。もうお分かりですよね。それはね、人間の力。珍しい八重咲きの花に、ね、注目した人間が自力では耐えてしまう、その花をね、守ってきたんです。八重山吹の歌は平安時代の歌人金明親王の作品ですから、この花が今も続いているということは、こうした園芸に関する知識や技術が千年も前から存在し、人々が花を守り伝えてきたことを意味しています。八重咲きという珍しく美しい花たち、その存在は自然の不思議とともに、花の美に飽くなき情熱を傾けてきた日本人の歴史が込められているのです。小池さんの今まで培った経験をですね、どういうふうに伝えていきたいと思ってますか。まあね、人間はね、こう情報化とか科学とかいうのはどんどん進んでますけどね、結局やっぱり人間も一つの生き物なんですよ。
だから自然がなくしては自然と共生しなくては生きていけませんよと、そういうことをね少しでも多くの人に知ってもらえたらなと思ってこの仕事は続けていきたいです。案外ね人間ってね今の人間ってどんどんこう自然と距離は離れてるんですよね。あの奈良だったらねものすごい実は豊かな自然はね暮らしてるすぐ身近なところにも残ってるんですよ。だんだんそれに、ね、気づく人が少なくなってきた。こんなところにも素敵なものがいっぱいあるよっていうのを、まあ、あの力が続く限りいろんな人に知ってもらいたいというそういう仕事をしていきたい。